感じにまとめたらこれたら全然匂わないんじゃない？すごくない？すごいよ。ほんとすもごいよ。う完全に封じたんじゃない？そう、二重にしたらマジわからんけん。みんな試してみて。試してみるじゃんえ、全く匂いないんだけどすごすぎない？なんかいい匂いする。みたんたちすごいよ、今日のうんち袋は後ろ向いてるはい、すごいこれめっちゃね